皆さん、こんにちは。目の前にあるのは Samsung Galaxy A27 です。このデバイスで実行中のアプリを終了する方法をご紹介します。まずは、最近使ったアプリの画面を開くところから始めましょう。設定しているナビゲーションの種類によって操作方法が異なります。3ボタンナビゲーションを使用している場合は、3本線のアイコンのボタンをタップしてください。こちらかあるいはあちらにあるはずです。ジェスチャー操作の場合は画面下部から中央に向かって指をスワイプし、この辺りで指を止めてください。こんな感じです。これで最近使ったアプリが表示されます。あとはすべて閉じる E をタップして戻るだけです。ご覧の通り何も表示されなくなりました。これでバックグラウンドで実行されていたアプリをすべて正常に終了できました。はい、以上です。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価をお願いします。